頃から腰痛いですか？1ヶ月ぐらいですか？1ヶ月ぐらい。そう、ベロンがやったりして、もうその方ももう末期で、ガンのステージ3とか4でね。うん、はい、ということでね、今週もお腹を空かせて路上で生活される方のためにお弁当をね、作っていきたいと思うんですけども、いやー、美味しそう、たくん。はい、今日もちょっとね、彼に料理ね、お願いしたいんですけど、今日のメニューってまず何ですか？今日は肉野菜炒めとご飯。おー、あ、じゃあいつもの感じだね。じゃなくてもう一品やって。え、もう一品あるの？うん、コールスローサラダ。コールスローサラダお弁当に？そう。え、今までちょっと入れたことないかもしれない。栄養もしっかりとれて、困ってる方ですね、普段野菜とかなかなか食べれないから、じゃ作ってもらっていいですか？はい、じゃあ行きましょう。で、じゃあやってくれ。お願いします。じゃあまずはごま油でね、急に決めていくんで。はい、はい、お願いします。お願いします。うわ、このごま油もご支援でいただいた。ご支援でいただいたやつ、ありがとうございます。いつもありがとうございます。味付けはね、はい、焼肉のタレ。え、それもご支援でいただいたやつなの。え、これ焼肉のタレ？そう、豚だけど、うん、あ、焼き鳥だけ、バキだ、焼き鳥のタレ。すっげー、うまい、超いい匂い。マジでうまそう。うまいね。まずね、人参、まず硬いから人参から炒めていこう。はい。で、お肉の旨味を含ませたいから、うん、ウインナーも最初に入れていきます。おお。そしたらここでキャベツ、もやし入れていきます。はい、よし、よいしょ。うわー、重い。すごいボリューム。すごいね。はーい。あれ、あれ、泣きま、泣きま。あれ、ソータ、ソータ、あれ、今いたと思ったんだけど、なんか俺たちってすれ違いの人生だな。そんなことないよ。おお。そんなことないよ。いや、そんなことないな。なお弁当できたから。お、ありがとうございます。じゃあ見てもらってもいいですか？はい、お願いします。じゃあ、オープン。うわー、うまそう。すげー。いやー、このお弁当本当に美味しそう。美味しそうだ。じゃあこれ豪快にね、すくって。うわ、うわー、うまそう。じゃあちょっといただきますね。いいな。うわ、これはうますぎるわ。これはご飯進むわ。いやー、このおいしいお弁当、しみちゃんにて。いやー、このおいしいお弁当、困ってる方しゃべってくれたら絶対喜んでくれんな。待っててくれよ、おいしいの届けるから。あ、こんばんは、どうも。どうも、あ、どうも、お久しぶりです。どうも、どうも、あ、どうも。はい、どうも。今日ね、ちょっとカルスライダーのリコで。はい、どうぞ。はい。ありがとうございます。はい。トヨタにもなく、トヨタにもなく、こちらも。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。どうも。いやー、今日もすごい多くの方が並んでくれてたね。いやー、そうだね。もうだんだん数多くなってきちゃってさ、すごいことになりそうだね。ねえ、でもこうやってやっぱり困ってる方っていうのがこれだけいるっていうことがさ、分かるだけさ、ほんといいよね。食事もままならずね、いろいろ病気になられる方もたくさんいらっしゃいますからね。もう一人でもやって多くお弁当取り来てくれたらね、よかったなと思えるしね。まだ
北道の方にたくさん困ってる方いるからこれから行ってみようか。そうだね、めっちゃいるもんね。じゃあ行きましょう。行ってはい、こちら、こちら、あ、こんばんは。持ってきましたんでね。どうも。あうん、あ、森田さん、でもお弁当、お弁当、うん、持ってきましたんで。俺が大腸検査だからダメなんだよ。じゃあ、明日大腸検査なんだ。あ、食べれないんだ。食べれない。お茶だよ。あ、お茶いいんだ。お茶大丈夫。あ、よかった。今日僕たちお茶持ってきたんですよ。うん。あ、よかった。でも今回入院どのくらいされてたんでしたっけ？2ヶ月半だって。大変だね。お、入院期間中ってそのご飯とかどうしてるんですか？普通に食べるよ。どういう食事が出るんですかね？どういう食事が出るんですかね？その時に違うの、うん、朝、例えば鶏肉の時があれば、牛肉食べて、牛肉の時とかで、なんかチャーハンとか、天物、もうすごいね。森田さん、前すごいいっぱい薬飲んでたと思うんですけど、今もいっぱい飲んでる。血圧も飲んでたら、朝が10錠ぐらい。あ、20錠飲んだって。すごい大変だね。大変だよ。またお弁当持ってきます。ね、来週は食べられるから。あ、よかった。じゃあ美味しいの持ってきます。ありがとうございます。また。どうも。おやすみなさい。明日気をつけて行ってきてくださいね。あ、なんかお久しぶりですね。え、もしかしてまた戻ってきちゃったんですか？仕事が切れちゃったんだ。大変ですね、やっぱりね。やっぱ安定しないんだね、仕事もね。あ、そっか、日雇いですもんね。うん。1日どれくらいお給料もらえるんですか？はい、全然7000ユーロ。お、7000円もらえるんですか？あ、でもちょっと少ないかもね。あ、そっか。朝、何時ぐらいだよ？4時？朝4時、めっちゃ早いですね。朝4時から5時6時。5時6時までやって。で、7000か。ちょっと少ない気がするね。するね。それをじゃあなんか、社員とかそういうのじゃなくて、お手当たりで。もうその日だけ来てくれって感じで。そうですね。工場の店に張り面とか、その時だけ来てくれ。働く意欲はあるのに、なかなか仕事もなくて路上生活をすることになるっていうのは、本当に心苦しいね。本当そうですよね。もうちょっとお仕事があればね、お部屋借りてね、路上では生活しなくて済むんだけどね。その気持ちがね、ちょっといつか報われてくれればいいけどね。そうだね。またお弁当持ってきてね、応援しますんで。じゃあまた。どうも、おやすみなさい。あ、どうも。あ、こんばんは。行きましたんで、よかったよかった。大丈夫ですか？どうか体が悪いんですか？腰が痛い。あ、腰がね。腰痛いのにこんな段ボールの上で。いつ頃から腰痛いですか？1ヶ月ぐらい。1ヶ月ぐらい。ちょっと腰が痛いっていうのは、普通に腰痛ってこともあるんだけど、でも1ヶ月ぐらい前からっていうのは、もしかしたら腫瘍とかできてると腰が痛くなるっていうのもあるんだよね。へー。1回検査ね、早めの方が絶対いいから。保険証とかって持ってます？そんなのないね。ないんだ。保険証ない。1回検査してみたいね。確かに。すごい心配だよね。もしあれだったらレントゲンとかさ、さっきの大腸の検査とかね。あ、はい、してみた方がいいかもしれない。でも保険証ないんじゃちょっと病院にもかかりづらいですもんね。生活保護とか、ね、受ければ、病院代とかかからないもんね。かからない。一回役所に行ってそれと相談しないのが大切なのもそうですよね。あれだったら僕たち一緒に役所ついてったりとかしようか。いや、NPO ですからね。NPO とかじゃなくて、もう僕たち2年間ぐらいこのお弁当を、こういう路上生活の方たちに配ってる団体なんですよ。そう。お兄さん、ここ来たの初めて？初めてです。あ、じゃあ分かんないよね。どちらから、ちなみに？何ですか？はい、千葉の方に来てるんです。千葉。千葉から。千葉、
そうだったんだ。ねえ、一回生活保護のお手続きとか僕たち慣れてるんで、一緒に行ってみましょうか。おじちゃんも心配だったでしょ、自分の体がどうなっちゃってるのかね、分からないな。ずっと風邪だから病院行かないって言ってたんですけど、はい、結局耐えられなくなって病院行ったら、はい、舌がそうベロンがやったりして、もうその方ももう末期で、がんのステージ3とか4でね、もう末期になっちゃってて取り返しつかなかったっていうのをちょっと見てるんで、すごいね、お兄さんも心配だよね。心配だね、気になっちゃう。しかもさ、こういう生活でさ、一人でなかなかいい知恵も出ないでさ、絶対不安だと思うんだ。やっぱりこうやって誰かがこう寄り添ってさ、手助けしてあげれば助かる命もあるかもしれないしね。全部手続きもほらこっちでやってあげてさ、ね、そしたら安心じゃん。検査の結果で異常なきゃさ、いいことだしね、うん、ちょっと言ってみますか、もしあれだったら。そっか。ちなみに生活保護って受けたことあります？あります。 あるんですね、はい、でもなんで解約っていうか、その一時期働いてたんですか？あ、それでじゃあ生活保護受けるのやめたんですか？はい。あ、なるほどね。いろいろあってね、生活保護ってね、ありますよね。今どんな感じで腰痛いですか？立ち上がったりするときに、腰が引かなくなるような痛みって。今まではなかったですか、それが？うん、なかったね。急に。いきなり。まあ、また僕たちお弁当とか持ってくるんで、ね、お食事の支援はさせてもらって、でその中で、まあ、ほら絆が、この信頼関係できてきて、うん、でやっぱりちょっと検査だけいいって言ってくれれば。うん、すぐね、僕たちあの検査のところにご案内できるんで。その時はお願いします。よかった。よかった。もうじゃあ今日からもう家族のように頼ってもらってね。ね。うん。じゃあ今日はゆっくりこの、はい、ね、お弁当食べてもらって。じゃあまた来ますね。申し訳ない。いやー、とんでもないですよ。うん、お互い様ですからね。どうも。今日も食べてくれてたんだ。見て、こんな綺麗に食べてくれてる。うわー、嬉しい。あ、よかった。うわー、今日美味しかったですか？よかった。お父さんは本当いつもさ、喜んでさ、食べてくれるよね。ね、うん、あ、でなんかお父さん、笑顔めっちゃ可愛いね。めっちゃ素敵。ねえ、お父さん、これで今日、気持ちよく寝れそうですか？よかったね。これで今日寝るんですか？おお。でもやっぱお父さん素直だったね。食事、うん、一番喜んでくれてるんだね。そうだね。来た、これで。